スイッチバスケットボールスクールオンラインをご覧の皆さん、こんにちは、たけおです。今日僕が紹介する動画はですね、先週に引き続きシザーステップ、今日はこれにシザーステップ、先週はそのままシザーステップからそのチェンジオペースでそのままレイアップシュート行きましたけども、今日は、クロスオーバーですね、フロントチェンジを入れて、これをやってみたいと思います。はい、まずはこちらの動画をご覧ください。はい、動画をご覧になっていただきました。今日はシザーステップ、シザーステップからのクロスオーバーですね。チェンジオフペースからのクロスオーバーして、レイアップシュートまで行きました。今日レイアップシュートやってますけども、この後、前の方にですね、センター大きい人がいたりすると、まあ、途中でジャンプシュートに切り替えて、まあ、こういったことも可能になってきます。相手のずらして、その後のプレーはシュート、レイアップ、またはパス、まあ、いろんな方向にこう自分で選んで選択できますので、皆さん楽しんでこれを使って、プレーに生かしてください。はい、それでは本日の、動画は以上となります。